信号所で上り列車と行き違いを行うため停車いたします。お気をつけください。
少々お待ちください。
まもなく万内のして発車になりますよ。お出口は右側です。
ありがとうございました。まもなく終点会津をまって会津を浜松です。一番下に行きます。お出口は左側です。ご利用中のお住まいのお足山の立ち寄せにお気をつけください。お乗り換えのご案内いたします。バーレット再線下り塩川方面北方行きは12時5分4番線です。なお北方より先鶴本方面野沢行きは13時7分1時7分3番線です。相模線会津坂下会津宮下会津川口相模方面小出駅は13時10分1時10分4番線です。会津鉄道芦ノ牧本線美濃上温泉方面快速マウントエクスプレス鬼怒川温泉行きは12時59分同じく4番線となりました。今日も JR 東日本快速会津ライナーをご利用くださいましてありがとうございました。まもなく終点会津若松です。お出口は左側です。